最近焚き火ができず悶々としているじじい。スモークドサーモンに挑戦。では準備を進めていきます。蓋はウェバーの、蓋がちょうど60センチでドラム缶にちょうどいいのでこれ使います。以前ドラム缶を切り落とした部分を取っ手をつけて、かまどの蓋にします。解凍したサーモン、刺身用でないので少し熱をかけてスモークしていきます。